皆さん朝起きて口乾いてない、それ口呼吸しちゃってるやっぱ今まで口をメインにしてた人ほど鼻が育ってないんですね。昔の人とか生まれてきた赤ちゃんみんな鼻でちゃんと息してで鼻詰まってくると口で息するんですよ。これは補助的なもの、喋る食べるの器官です。口が息をする器官なんです。でウイルスをカットする、花粉カットしやすいとか空気をきれいにする、こっちの方がなんとなくいいんだろうなってとこまでは知ってるじゃない。でももっとすごいこと、それ以上にもっとあるんですよ。鼻すごいぞ、鼻呼吸対抗しないとダメなんだとかって思うとすごい心が苦しくなっちゃって続かないので、気づいた時に取り入れる程度でまずは始めてみてください。